ハローマットです。今日はアッパーウエストサイドに来ました。で、アッパーウエストサイドといえば、高級住宅地の代名詞だと思います。で、観光スポットはいくつもあります。自然史博物館とか、あとオペラハウス、ジュリアードとかも入るんですかね。で、今日はそういう場所ではなくて、それはまたね、改めてご紹介するとして、観光でいらっしゃった方がこのエリアを歩いて、なぜねこのエリアが人気なのかとか、それからこの場所の雰囲気がわかる、そんな動画にしたいと思います。で、今日の目的地は、ニューヨークナンバーワンのね食材店が守るあの作品です。歩き出す起点はこのねストロベリーフィールズからです。で、このストロベリーフィールズまでの話はセントラルパークでしているので、今日はね省きます。で、ストロベリーフィールズを背にして歩きます。で、そうするともうすぐにアッパーウエストサイドのエリアに入ります。で、ここですね、この建物で、これがダコタハウス、ダコタアパートで、ちょっと見にくいけど入るか、ギリギリ。こっち、これですね、これがねサンレモです。で、サンレモはダスティン・ホフマンとかダイアン・キートンとかも住んでたかな。そういう高級アパートです。で、こちらのダコタハウスがちょっと移動しますけど、こっからの方が入りますね。ここが、ジョン・レノン、そして陽子さんも住んでいた場所です。で、陽子さんはね今は住んでないっていうことをね言ってました。ですから、ジョン・レノンも陽子さんもセントラルパークまで本当に30メーターぐらいなんで、それでこの場所を選んだんでしょうね。で、もちろんその他の、このエリアのアパートも素晴らしいとこばかりなんで、みんなね静かに暮らしたいとか、そういう人多いと思います。で、このダコタハウスのここですね、ここ入り口のところ、ここがジョン・レノンが凶弾に倒れた場所です。1980年だったと思います。なので45年も前なんですね。で、こんなここでね写真撮る方多いですね。で、この建物自体もすごく有名で、ちょっとね全容が映りにくいんですけど、1880年代の建築です。で、設計が確かねプラザホテルと同じハーデンハーフかなの設計だったと思います。なので、建築が興味がある方、
写真をね撮ったりしてますね。でそのまま西の方に歩いていきます。でこの72ストリートはすごいね大きな通りになるんで、本来のねアッパーウエストサイドのちょっと落ち着いた雰囲気ではないんですね。なので71とか73の動画を後ほど撮って入れておきます。でこのまま歩いていきます。今僕は71ストリートを歩いてます。西に向かって歩いてます。でダコタハウスがある通りは72なんですね。で72は大通りなんですけど、1本入ると、こういう落ち着いた雰囲気なんですね。で今そうですね100メートル弱歩いてきました。でこの左側のフリットマン、ここねアメリカンダイナーで有名で、マンハッタンにね5店舗ぐらいあったと思います。ですぐそこがコロンバスアベニューかの交差点ですね。でこれもそのままコロンバスを越えて歩いていきます。でアッパーウエストとアッパーイーストの違いで、よくね何が違うのっていう人いるんですけど、僕の印象ではアッパーイーストの方がやっぱり華やかで、実際ショップも多いんですね。例えば人気のブティック、それから、ジュエリーのお店とかもたくさんあるんで、それに比べるとアッパーウエストの方が落ち着いてると思います。そんなね印象ですね。でおよそねこのワンブロックが東西に250メートルで南北に50メートルぐらいなんで、だから2ブロックだと500メーターぐらい歩くんだなっていうことを頭の片隅に置いていくと距離感がねつかみやすいと思います。で今ねやっとここアムステルダムアベニューまで来ました。でこの72とアムステルダムの交差点にあるのがここブレイズパパヤ、ニューヨークで安くて美味しいホットドッグといえばもう必ず名前の上がるお店で、すごいですねやっぱり今日もね行列。日本のガイドにも当然紹介されてます。でただこのねクオリティのばらつきがすごいんですね。で調子のいい時はサクサクで美味しいし、ダメな時ダメな時って言ったらいけないかな、そうじゃない時もありますね。だけどたとえダメな時に当たっても、ある意味思い出に残ると思います。でこのままアムステルダムを越えて、でそこが72のメトロの駅ですね。で歩いていくと左にバンカメがあって、で北の方に歩いていきます。このメトロの駅おしゃれですよね。でこ
のね交差点のブロードウェイとの交差点、72とブロードウェイの交差点にあるのが、ブルーミングディールのアウトレットで、ブルーミングディールのアウトレットを越えて北に歩いていきます。だからアッパーイーストサイドよりもずっと落ち着いてますよね。今73を超えたところです。でここに大きなセフォラがありますね。でこのまま進み、で次がね74なんですけど、ここでねちょっと寄り道をしてもう一度右に曲がって、要は西の方に少しだけ行きたいと思います。で今アムステルダムまで戻ってきて、で渡りますね。でアムステルダムを渡ります。でそうすると、あ、ここも外でみんな座ってますね。ちょっと離れて撮ろうかな。ここね小さなお店なんですけど、レベインですね。ご存知です？ここがね1号店なんですよ。ちょっとこっち側から撮ろうかな。今多分ねマンハッタンに10店舗ぐらい、10店舗はないか、5、6店舗あるかな。すごくね人気で、もう絶対にこのエリアではね外せない場所です。で後ほどね写真入れておきます。であとこの辺りで紹介するのが、ちょっとだけ北に行くと、あれこの辺にあったはずだけど、あった、これだ、フムスプレイス、これですね。このレバノンとか、イスラエルかの料理なんですけど、ここもねすごく人気で、だからこの辺はね意外に、地に足がついたというか庶民的なねお店も多いんですね。ここもね人気。このシーアンフェイマスフード、ここねクイーンズが1号店かな。であとチャイナタウンにもありますね。であとそこがスイートグリーンか。ワシントン発で、そうですね、1号店確かワシントンで、ニューヨークだけで20店舗ぐらいあると思います。でこういうお店がねこの辺に集まってます。で元来た道に戻ります。で今再びブロードウェイに戻ってきました。でここにねファーウェイマーケットってあるんですけど、ここから有名な食材店が北に向かって続きます。でブロードウェイを北の方に歩いていきます。で反対にはホテルビーコンとビーコンシアターですね。ここまで有名ですね。でおそらく、この辺で暮らす方はこれからご紹介するこのフェアウェイマーケットと、それからそのすぐ隣のねシタレラっていうのがあるんですけど、ここですね。
級食材店ですね。ちょっとだけ中見ようかな。こういう感じで、いろいろね並んでるんです。高いって言われてますけど、でも新鮮な食材が並んでますね。で、来てる方もやっぱりね、地元の人が中心ですね。なので僕ね、考え方によってはもちろんミッドタウンとか、それからそうだな、ちょっと下の、僕が便利だと思ってるノマドとかに宿泊するんではなくて、ホテルのね数は少ないんですけど、このでも結構アクセス悪いかな。アッパーイーストサイドに比べるとやっぱアクセス悪いかな。そうだ、これね76なんですけど、ちょっとだけ左に行こうかな。そう、この辺りにホテルを取って、でこの界隈の食材店でいろいろ買って、でホテルで食べるっていうのはどうでしょうかね。なんか食べ比べできそうですけどね、そうするとね。でここがね、そうそう、ホテルフォレスだ。ここねこじんまりとしてるんですけど有名です。でも高いのかな。年配のね方、このホテル選ぶ人多いですね。で元のブロードウェイに戻ります。で左側がこれルパン・デ・コーテリエンだ。パン屋さんですね。もともとはねブリュッセルかな。ブリュッセルなんですけどね、もう今世界中にあって、多分ね最大手の一つなんじゃないですかね。歩いてる人も落ち着いてる人多いですよね、この辺はね。でこのまま行くと、ここがホテルベレクシアか。で今ね78まで来て、僕ねここ食事したことありまして、中華料理ニューコッテージ。時々食べたくなりますよね、中華料理とかね。で78を超えていきます。で78を超えたところにあるこのアパートで、ここもね戦前から第二次大戦の前からあるんですけど、アップソープすごいんですよ。こここういうアパートがこの辺残ってるんですね。すごいです。中庭があって、だからサンレモ、ダコタハウス、アップソープすごいです。でちょうどここがここ79かなの入り口で、もう少し歩いてきます。で今79のところにあるこれがね教会です。ファーストバプティストチャーチですね。すごいね歴史的な
建造物、というか今も18ですけどがあります。だいぶね明るくなってきましたね。でそうすると次がこれはこれベアバーガーだ。ベアバーガー、日本にもね少し前、だいぶ10年ぐらい前なのかな、1店舗ありましたよね、自由が丘に。ベアバーガーを超えるといよいよね今日の目的地に近づいてきました。でここがね、皆さんご存知のゼイバーズですね。でもちろんニューヨークで一番と言われています。でこちら側でね食べれるんで、朝食をとったりもう簡単なものからさっとね食べれます。でもここはね絶対に観光できた時には立ち寄った方がいいんで入ってみます。すごいんですよ、チーズの品揃えとか。ケーキもありますね。たくさんある中で、じゃあ何をね食べたらいいのかということなんですけど、僕はね地元の人というか観光でもちろん僕も来てましたから、やっぱり一番のおすすめはこの今切ってますけどサーモンですね。だからここでサーモンの美味しさを知った、スモークドサーモンの美味しさをねこの場所で知ったって言ってました。で確かにね僕も感動しましたから、だからここに来てぜひねスモークドサーモンを買ってホテルで持ち帰ってね食べてみてください。ぐるっとそうかなで、あとゼイバーズねグッズも充実してるんですね。例えばこのキャップとか、だからお土産にもねいいと思いますよ。こういうエコバッグとかね、ゼイバーズ。$9.98か。そうだからばらまき用のお土産を買うのにもいいと思います。で僕東京で前ね地下鉄に乗ったりしてる時によくねゼイバーズのバッグをね持ってる人を見かけたんですね。だから日本の方もねたくさん足を運んでると思います。で次がねちょっとだけ南に向かいます。渡ってですからそうですねワンブロックぐらいかな南に行きたいと思います。でゼイバーズがあるのが80です。ですからゼイバーズを背にして79の方に向かいます。でゼイバーズのねオーナーはウクライナのね出身の方で1店舗しかないですねここは。だから多店舗展開はしていなくて、でゼイバーズで買い物をしたいからアッパーウエストサイドに住んでるっていう人がいました。でこのまま進みますね。でここが79です。でゼイバーズの
オーナーの方、ウクライナの出身ということなんですが、ニューヨークにはイーストビレッジかなとか、ブルックリンにもね、ウクライナのコミュニティあったと思います。なのでスラブ系の方多いんですね。でこの79を左、南に向いて左ですから、西の方に、ごめんなさい、東の方に進んでいくっていうことです。でそうするとすぐにあるのがこれですね。今日の目的地です。これ分かりますか？バンクシーのハンマーボーイです。でこれは2013年ベターアウトザンインっていうプロジェクトがあって、外の方がいいだろうって感じなんですけど、セザンヌかなの言葉だったと思います。で僕自身は詳しくないんですけど、エクサンプロバンスのセザンヌ行ったことがあるんで、その時にね見ました。聞きました、その話で。このプロジェクトはニューヨーク中に毎日一つずつ絵を描いて、でその絵を30日以上にわたってインスタに投稿する。でこのね作品は後半の作品だったと思います。でその時の作品は全部盗難されて、残ってるのはねここだけです。でこのアクリル板で保護してあるのはゼーバーズのオーナーの方が設置して、でこれをね保存しているものなんです。で、多くの人が言うのは、ニューヨークなんでいつなくなっちゃうかもわからないんで、ぜひね早めに来て写真に収めて見た方がいいと、そういうことを言ってます。で今日はアッパーウエストサイドをご紹介しました。で僕のチャンネルでは詳しいニューヨークのガイドを作りたいと思ってます。でもし面白いと思ってくださったら、ぜひチャンネル登録もお願いします。では失礼します。